ここがヨミか。死者の地、闇の世。何か道があるに違いない。この妙な印、動くようだ。何か刻まれておるようじゃ。難儀あらば、昨日を今日の日といたせ。どこへ行く小僧？己の顔は覚えておる。賊よ、拙者が最初に斬ったものだ。これで拙者をおののかせたつもりならば、そうではないと知れ。何故拙者は上川村へ向かったのだ。何故愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。貴様はヒロキであるな。拙者を存じておるのか、精霊よ。貴様がしてきたことは我ら全て心得ておる。拙者は図られたのじゃ。見通す術などなかった。そう己に言い聞かせるのか。多くの魂があまりにも早く流されてきた。貴様のせいでな。貴様はいかにしてこれを償うつもりか。己が死ごときで拙者の誓いは消えぬ。必ずや戻り、残った者たちを守るのだ。貴様は非力であった。今もそれは変わらぬ。Thank you.
死した者を斬ることができるのか。いずこへ参るのか。黄泉に舞い戻るのでなくば。お前はこんな姿で見せて己が目に頼ってはならない切らねばならぬものをすべて切るだけのこと。あの印じゃ時とは揺られる足なり。
拙者がとどまり皆を守っておれば、格のごときことにはならずに済んだものを。アイコがこの進んだ地に来ることもなかった。これ以上いかなる悪しき夢を見せようというのか。危ういところじゃった。他の道をたどらねば。
の先へ向かうは身の毛もよだつ思いじゃ。されどここで身を引けば己に背くも同じ。お前は妻を死なせた。お前は皆を死なせた。わしとただ戯れるためにね。またもお前か、飼い犬が。嘘偽りばかり申す者。お前を撃ったことに悔いはない、この鬼め。ここでは皆お前の鬼だ、小僧。あい、なお愚直に義を通すか。
は黄泉に送られた者すべてが通る道か、はたまた拙者の身に課せられた試練か。このような汚らわしき地にとどまっておってはならん。戻らぬ。まだ生きている者を救うために。もう客が待ってないぞ。
た一つ、さのゆえ魂か。先生の教え通り、斧が選ぶべき道を見抜くのじゃ。それこそが絶望に耐える術。抜ける道か、もしくは深く悪しき夢へ踏み入る道か。
は誓いを破った。やつらを見捨ておって、見殺しにしおったな。拙者は図られたのです。もし、心得ておれば。不意をじゃしおって、裏切り者め、アイコもこの地に不覚にもお守りできず。お主を責めるつもりはない。されど死をもって己が義から解かれるものではない。悪しき陽炎は数え切れる者の命を奪い続けるであろう。戻る道を見つけまする。皆をあのような輩から守らねば、たとえ我が命が尽き果てようとも。お主はいつの日も優れた弟子であった。愛子は我らを許すであろうか。そう願うほかない。行くがよい。最後の試練が待ち構えていよう。